界を景気が生む魅力とアークやっていきたいと思います。今日はね、ロスアイランドの新恐竜が3種類すべて発表されたので、この3種類をサクッとすべて一気動画で紹介していきたいと思います。さらにね、詳しい1匹ずつの解説に関しては一応動画詳細欄に別動画あるので貼っておきますので、まあ、この動画をね見た後にでもぜひ見ていただければと思います。それでは本日の目次はこちら。説明、ロスアイランドについて、そしてロスアイランドの恐竜3種、そして最後に幻の4匹目をやっていきたいと思います。それではまず1つ目に、今回のロスアイランドっていうところについてなんだけど、ロスアイランドはマップの名前で2021年にリリース予定の新無料マップなんだよね。前年度はクリスタルアイルズが出ているので、まあ、基本的に毎年1本ね無料マップをアークは出しているので、まあ、その流れで今年はロストアイランドを出すんじゃないかなっていうところではなりますね。っていう感じなので、2021年はロストアイランドが出る予定っていう感じになってますね。まあ、ただね、今回ねジェニス2がちょっとね遅れたので、まあ、そのせいでグイッと押されまして、おそらく2021年の冬、まあ年末11月12月ぐらいかなっていう感じのリリース日になるかなっていう思ってますね。で、このロストアイランドに関してはマップの趣旨としては、まあ、原点回帰っていう点が強くて、まあ、アイランドみたいな感じなんだよね。まあ、アイランドってついてるぐらいだから。で、広さ的にはクリスタルアイルズっていう感じの今風な超でかいマップっていうのをサイズ感としてはあって、その上でまあモッドマップでよくありがちな、まあ、遺跡とか人工物とかもあったりするっていうので、まあ、なんかアイランドプラスアルファみたいな感じのイメージではあるかなっていうところですね。で、今回はこのマップに3種類新しい恐竜が出ますっていうのがすでに発表されていて、この3種類がねようやく全て出揃ったので、今回はこの3種類を簡単にねこういう感じですよっていう風に説明をしていきたいと思います。ということで、ね、早速ね発表が古い順に新恐竜を紹介していきたいと思います。まず1つ目にアマルガサウルスですね。実はねこいつ、あの発表されたこの3種類の恐竜の中で一番情報が少ないんだよね。ただね、ワクワク度はかなり高い生物になってるかなって俺的には思ってるんだよね。なぜかっていうと、ブロントとかディプロ等の首長草食系女子のまあ仲間なんで、まあ、見たらわかるんだけど、首が長くて、まあ、あの4足歩行みたいな感じね。で、なんとね、今までと違って、あの攻撃的な性格なんだよね。まあ、今ここにブロントいるんだけど、例えばブロントとかってさ、自分からさ、あの攻撃してこないじゃん。まあ、一応ディプロはしてくるけど、ダメージゼロじゃん。っていう感じで、この首長系の超でかいやつら、このでかいグループの中では、初めて攻撃力を持って、敵対をするっていう生物なんだよね。で、さらに水中移動が速くて、泳ぎがね、得意っていう感じで、図体に似合わない特技を持っていて、結構今までのこのブロントとかディプロ系のこの首長デカ一族と一線を画したなんかパターンにはなっているんだよね。さらになんかこの背中のトゲトゲあると思うんだけど、これがねなんかね熱を放出する、まあ、なんかステゴサウルスみたいな同じような役割だと言われてるらしくて、それをねアークの中では熱を放出するみたいな特殊機能を解釈として、まあ、スキルとして入れていて、どんなことができるかっていうと、カワウソみたいな感じでこのアマルガの近くにいるのか乗っているのか分かんないんだけど、まあ、何かしらの条件下でアマルガ この断熱材を利用できるみたいなことを書いてあるんだね。まあ、要するに、まあ、砂漠とか暑い状況下で、まあ、この暑さを防いでくれるみたいな感じだね。まあ、カワウソは暑さと寒さ両方防いでくれるんだけど、このアマルガに関しては暑さの部分を全面的に防いでくれるみたいな感じの特殊能力があるらしいんだよね。で、これで近いやつで言うと、ジェネシス1で出たでっかい亀のメガケロンなんだけど、こいつはね水中でこの亀の甲羅みたいなところに乗っておくと泡がブクブクなってて酸素が常に供給されていて、ボンベがいらないんだよね。なので、まあ、そんな感じの、おそらくまあ後ろに乗っているか騎乗しているか、ちょっと条件はねまだリリースされてないんで分かんないんだけど、まあ、メガケロンみたいな感じで特殊能力を、まあ、近くにいると恩恵を受けることができるみたいなイメージかと思いますね。で、運営のね説明文としては、水中を早く移動できて断熱材を提供できるので、まあこの防熱機能だね。なので旅のお供としては最適ですって書かれてるんだよね。イメージ的にはこういった戦える陸上戦艦みたいな移動拠点みたいなイメージなのかなって思ったりはするね。ちょっとね、あとはあの雪山で使えるかは分かんないんだけど、断熱材って書かれてたので、まあ、熱を防いでくれるだけかもしれないので、まあ、一応暑いね砂漠とか、まあ、熱帯雨林みたいなところでは活躍するのかもしれないね。で、まあ、こいつはね結構今までのねブロンドとかと違ってかなりロマンあふれるパターンで、攻撃的でなんか移動も結構ね軽快にできるっぽくて、かつなんかね熱系を防いでくれるっていう感じで、かなりね便利機能が追加されているんだよね。
でさらに多分攻撃的な生物なので、戦いもねまあまあ強いっぽい感じなので、おそらくね結構頼りになる生物、まあ、目玉の生物なんじゃないかなと思いますね。それでは次行ってみましょう。次の恐竜は恐竜総選挙で見事1位になってロスアイランドの新恐竜の座を射止めましたディノピテクスになっております。まあ、こいつはね、まあ、見てもらえばわかるんだけど、まあ、でかいマントヒヒなんだよね。古代にいたマントヒヒの先祖らしくて、なんかサイズが 2,3 倍ぐらいある、まあ、みんなが動物園とかで見るマントヒヒのめちゃめちゃでかいバージョンみたいな感じらしいんだよね。で、このね、ディノピテクスに関してはね、特殊能力がめちゃくちゃ面白くて、まあ、ちょっとバグが発生しそうな匂いもしてるんだけど、なんだけど、内容としてはね、めちゃくちゃ楽しそうなんだよね。で、まず野生状態とテーム状態っていう形で、一応2パターンに分けて、ウィキには説明文が書いてあるので、まあ、今回もね、分けて説明したいと思います。で、野生の状態だと、アルファディノピテクスをボスに群れを組んでるらしいんだよね。で、このアルファっていうのがマジのアルファカルノとかアルファラプトルとかそういうアルファなのか、まあ、ただのこのダイヤウルフとかの群れのリーダーみたいな感じなのかちょっとわかんないんだけど、まあ、どういう扱いかわかんないけど、とりあえずね群れのリーダーを中心にそいつがアルファディノピテクスとなって群れを率いて、まあ、あの攻撃的な感じで戦っていきますっていう感じで、なんか軍隊チックな群れで結構戦うみたいな攻撃的な生物の群れらしいんだよね。で、こいつらにはね、なんと特殊能力があって、その特殊能力っていうのがこのジェネシス2で出た最新の特殊技能で、まあ、こうジェネシス2ってさ、ロックウェルエリアの中にさ、触手が結構あると思うんだけど、まあ、こいつらなんだけど、この触手がさ、野生のやつらってさ、なんかさ、弾を撃ってくるでしょ。で、その弾ってさ、テックスーツのさ、能力を無効化して、まあ、ジャンプとか、まあ、ダッシュとかパンチが確かできなくなる感じになるんだよね。っていう感じで、このテック装備の機能をオフにする。この弾をなんとディノピテクス、うんことして投げることができます。はい。なんかカリコは、なんかあの、視界が悪くなったり、なんだっけ、鈍足とかだっけっていう感じなんだけど、今回なんと最新機能がついた、うんこ投げ野郎です。はい。いやー、こいつね、地味にうざい。はい。で、さらにね、なんかね、ターザンみたいに、木をね、伝ってビヨーンビヨーンってなんかジャンプしながら移動もできるので、結構ね、機動性も高いんじゃないかなって思ってるんだよね。それでは次に、テイム後の能力について話をしていきたいと思います。で、こうテイム後のディノピテクスに関しては、やっぱりね、群れというか、この軍隊かな、ニュアンス的には。やっぱりね、攻撃的な群れというか、軍隊として、まあ、位置づけられているっていうのが印象的にはあるかな。で、さらにね、俺がすげえなって思ったのが、なんと、壁登りとかジップライン行けるんだよね。まあ、ジップラインに関しては、同じね、ギガントピテクスっていう、まあ、猿一族的な、まあ、ゴリラがジップライン登れるから、まあ、あってもおかしくないなと思ったんだけど、まさかの壁登り。ティラコレオとか、ディノニクスの1000倍特許である、この壁登りをゲットできるっていうのは、かなりね、強い能力ではあるので、これワンチャンね、アベレーションには持っていけない可能性は高いかなって思いますね、ディノピテクスは。はい。で、これね、プラスアルファでなんと、うんこ投げ、使えます。はい。カリコだとテイムした後、うんこが岩になっちゃうんだけど、なんかね、うんこ投げれるって書いてあるから、なんとテイム後もね、うんこ投げれますよ。これ PVP ではクソ強いんじゃない？あー、テックスーツのやつなんか来たな。うんこ投げたるっつって。これは面白くなりそうですね。で、さらにね、このうんこ投げに収まらず、手榴弾も投げれるらしいから、マジでね、こいつね、使い勝手がいいというか、単純に面白そうなんだよね。で、さらに EBM っていうね、うんことなんか手榴弾を混ぜたような爆発うんこ弾みたいなのも作れるらしくて、結構ね、面白い生物になってるんじゃないかなって思うんだよね。っていう感じで、なんかこの新しい生物に関してはね、なんかね、こう恐竜に騎乗して、恐竜乗って戦うとか移動するっていう感じではなくて、まあ、なんかね、人型 NPC っぽい感じで一緒に、まあ、相棒として戦ってくれるみたいな感じなんだよね。で、あとはね、まだちょっと書かれてないので、どうなるかわかんないんだけど、一番初めの提案段階のスキル内容では、ライフルとか、まあ、テックライフルとか、ちょっと強い武器、スナイパーライフルとかは使えないんだけど、ライフルとかぐらいは、ピストルとかぐらいは、学習することによって使えるようになるっていう風なね、説明文があったので、まあ、そういった提案が採用されるかどうかっていうのがね、今後面白くなっていくキーになるかなって思いますね。ということで次は最後の追加恐竜になります。これはね、直近で発表されて前回の動画になるんだけれども、シノマクロプスっていう肩乗りのこの可愛らしい生物なんだよね。で、なんとね、これ可愛らしいけど、能力がマジやばいから、チートガン済みのめちゃくちゃ面白そうで、かつ、あ、実用的っていう感じで便利な生物になっております。で、こいつもね、一応ウィキには説明文が野生獣とテイム語2つあるので説明していきたいと思います。で、野生獣はね、メソピテクスみたいにプレイヤーが近づくだけでビビって逃げちゃうっていう臆病な性格ですね。
で、これね、ただね、あのポイントがあって、虫絶対殺すマンなんだよね。で、虫が近づいたらめちゃくちゃ敵対して、虫にはね、うらって追いかかっていって、で、自分のサイズよりでかい虫もぶっ倒すっていう感じのメガテリのようなバグキラー、虫特攻っていうバフがつくかもしれないなっていう風に思ってますね。これちょっとどうなるかわかんないけど、そんなイメージがあるっていう感じ。まあ、とりあえず現状確定しているのは、虫にはめちゃめちゃ敵対するって感じ。で、虫を敵対するっていうことで、なんかね、面白い関連性なんだけど、キチンの鎧っていうね、赤い装備があるんだけれども、虫から取れるね、なんていうかな、甲羅というか、甲殻というか、まあ、なんかね、外皮みたいなね、皮みたいな感じなんだよね。で、それから作るね、装備がキチン系なんだけど、まあ、キチンの鎧セットはこんな感じで、まあ、ちょっとダサいんだけど、この真っ赤なね、赤い全身の鎧になるんだけれども、こいつを装備していると、虫判定、おめえ虫だろって思われて、そのまま敵対されるらしいです。なので、もう逆に言うと、別にそんな強くないのであれば、まあ、あのおびき寄せる際に、まあ、トラップとかに入れる際は安全にねテイムしたいなっていう時はキチンの鎧を着てこうやって誘導すればいいんじゃないかなと思いますね。ワンチャンレアフラワー使ってやろうとすると他の生物も引いちゃうので、逆にこれキチンの鎧がね結構役立つかもしれないなって思いますね。で、まあ、ちなみになんだけど、キチンの鎧の、まあ、特徴を言うと、まあ、防御力は、まあ、微妙に弱くて耐久値はクソ低くて、で、まあ、外見はまあまあ、うん、悪くないかなっていう感じなので、まあはっきり言って使う場面なんてないんだよね、うん、なのでシノマクロプスを引くっていう時だけ、トラップに誘導するっていう時だけ、もしかしたら便利に使うっていうね用途が新しく生まれるかもしれないですね。やばいのがね、テイム後の能力なんだよね。テイムはね、なんかメソピーみたいな感じで、まあ、餌さえ問題なければおそらく簡単なので、テイム後の能力がマジやばくて、どういう感じかっていうと、まずね、なんかね、小型生物を敵対したって認識した瞬間、なんかね、わーって方向というか、吠えて、なんか威嚇をして、で、小型生物、おそらくラプトルとかミクロラプトルとかだと思うんだけど、おそらくね、プロルビアみたいな感じだと思うんだけど、動きを封じるみたいなスタン攻撃をするんだよね。まあ、あの、方向なので、実際にぶん殴るんじゃなくて、ユーティラヌスのデバフ方向みたいな感じだと思うんだけど、そんな感じでなんと小型生物をスタンできるので、これさ、あのミクロラプトル対策にもなるし、すごい強いんじゃないかなって思うんだよね。で、さらになんだけど、これやばいのが、なんとグライダースーツとあとはパラシュートの役割をしてくれるんだよね。これ肩乗りで乗せてると、まあ、鳥だから、まあ、翼竜っていうね、プテラが同じ翼竜っていう種族なんだけど、肩乗りというか背中つかみみたいな感じで、まあ、飛ぶというか、まあ、そんなことができるらしいので、まあ、とりあえず一言言えるのは、始祖鳥の心はもう癒されないぐらい傷ついてます俺の唯一のポジションがって思ってると思います、始祖鳥が。はい、まあ始祖鳥俺は大好きだから明日ケンタッキーにしてあげる、うん、っていう感じで、今までね、あのあんまりなかった、一応始祖鳥はね滑空はできなかったんだけど、パラシュート効果はあったので、まあ、その効果を使えるみたいな感じで、で、グライダースーツしかできなかった能力が、なんと、この生物を肩乗りにしておけば使えるって形で。で、グライダーってね、めちゃくちゃね、結構コスパがね、あんまり良くなくて、なぜかっていうと、グライダースーツの滑空するたびに、鎧の耐久値減るんだよね。なので、こうむやみにね、こう思考の鎧とかにすると、ガンガンね、耐久値減ってくから、修理めんどくさってなるんだよね。なので、これノーコストで滑空できて、かつ、グライダースーツってスキン扱いだったから、鎧にスキンつけたままグライダースーツできなかったんだよね。なので、このシノマクラプスを肩乗りしとけば、鎧スキンをつけた状態で滑空できるから、グライダースーツの。なので、めちゃくちゃね、今後はね、このシノマクロプスがサバイバー単体の時に超強いんじゃないかなって思いますね。で、まあおまけなんだけど、ちょっとこれはね、あの実装できるかどうかわかんないんだけど、英語のね、表記としてちょっと英語が俺そこまでね、得意じゃないから、重量めちゃくちゃ持てるよっていう表記だったんだよね。で、これはね、あのプレイヤーというか、恐竜総選挙でユーザーさんが提案した恐竜なんだよね。で、その時の初期段階の提案の中では、まあ、ディノティテクスの銃使えるよねっていう同じような内容で、一応まだ濁してあるんだよね。最初の段階でユーザーの方が提案して、その内容としては一応ね、こういう内容でやると面白いよねっていうね、能力の提案内容があったんだけれども、まあ、ディノピテクスの銃が使えるとか、あとはシノマクロプスの重量カットっていうのがあったんだよね。で、今回はちょっとね、濁されているので、実装までちょっとわかんないんだけど、シノマクロプスに関してはこの重量カットがありそうな匂いがします。
ていうのも一応説明文としてはめちゃくちゃ重量持てるよっていう形なんだよね。まあ、肩乗り生物でめちゃくちゃ重量持てるってどういうことだろうって言ってなると、まあ、多分重量カットのことかなっていうふうに僕は想像してますね。まあ、元々の提案内容がそれだったから。それでは最後に、これは完全の予想であれなんだけど、最後のねシノマクロプスの時の紹介文がおそらく最後の生物って書いてあったんだよね。まあ、英語で言うとメイって書いてあったんだけど、まあ、アメリカが詳しくないからちょっとよくわからないんだけど、これワンチャンさもう一匹恐竜が出るフラグなのかなって思ったりもしたんだよね。まあ、これ完全に予想だからわからんけど、まあ、ディノピテクスが決まった時のさ恐竜選挙も実はランキング2位のカルカルタントサウルスっていうねギガノトの親戚がいたんだけど、それを無視してランク下位のシノマクロプスが入ってきたから、これもしかしてこのギガノトの親戚来る？来たらめちゃくちゃ胸熱だよね。ということで、これワンチャンね、まあ、もしかしたら完全に俺のね、完全なこの予想というか、雰囲気を勝手に感じ取っただけなんだけど、まあ、英語ちゃんと喋れるわけじゃないからわかんないんだけど、もしかしたらカルカルドントサウルスが来るかもしれないっていう感じですね。ギガノトの親戚、来る？めちゃくちゃロマンだけどね。ということで、結構ね、この3種類とも説明したんだけど、やばいでしょ、3種類とも。アマルガもさ、めちゃくちゃ面白そうな攻撃的で、なんかね、いろいろなね、トゲの性能もあるらしいんだよね。トゲ逆に抜いて、なんかね、熱を暴走させて、なんかね、針葉樹林とか樹液とかを超爆発的にゲットできるみたいな、なんか能力っぽいこともふんわり書いてあったりして、ちょっとね、なんか簡単な説明文だったので、断片的すぎたので、あまりね、ちょっとね、明確なこと言えなかったんで、ちょっとあれしたんだけど、まあ、そういうことも書いてあったり、で、ディノピテクスに関しては、群れでいろいろなね、うんこ投げれたり、なんかもしくはワンチャン銃使えたりみたいな感じもあったり、でもシノマクロプスに関してはめちゃくちゃ便利だから、肩乗りしとけば。で、超強い生物で、結構ね、なんていうかな、あんまりバッバッティングしないと思うんだよね。まあ、例えばシャドウメインだったらボス戦で結構ねメイン火力となって、まあ、レックスとバッティングしてる部分もあるよねみたいな感じだったんだけど、今回そんなにバッティングして、始祖鳥ごめんね、うん、あんまりしてないんじゃないかなと思うんだよね。なので結構この個性がすごく出ていて、まあ、なんか面白いね、あの環境になるんじゃないかなってロストアイランドは思ってるんだよね。なので、まあ、できるだけロストアイランドは本当にね遅延なくスッとね、まあ、12月ぐらいに出てくれたら嬉しいかなって思ってます。ぜひね皆さんもね、この恐竜の感想とか、こんな能力になるんじゃないとか、多分こういう英語の意味だよとかね、まあ、特に俺英語ちょっと苦手だからね、皆さんねちょっとね英語の翻訳の部分の補足は任せました。はい。まあいつものことなんだけど、あとバグはやめてね、本当にジェネ2ひどかったから。はい。それでは本日もご視聴ありがとうございました。限定です。チャンネル登録1万人10万人と目指しており、ぜひ応援していただけると嬉しいです。楽しんでいただけるよう動画の放送今後も続けてまいりまして、チャンネル登録お願いいたします。またいつもコメントや高評価くださって、皆さんの生放送に遊びに来てくださって皆さん本当にありがとうございます。ぜひぜひ恐竜ライフを一緒に楽しんでいただけますようです。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。